日本橋ポンド類イノの湯原健と申します。カレーのムニエル焦がしバター醤油ソースの作り方をご紹介します。はい、ではカレーのお料理作っていきます。今日カレーですけど、お魚、白身のお魚でしたら季節のもので、代用いただいて何でも本当に合うソースなんで構いません。で全てのお魚に共通して、する下処理で、塩をしてちょっとお魚の水分を抜いてから、火を入れていきます。軽く塩をして1時間ぐらいまた冷蔵庫で脱水をしていきます。両面に塩をしてちょっとこれはあんまり乾燥させたくないのでラップしていきます。で冷蔵庫しまいます。では、これだいたい1時間ぐらい、脱水したものです。これでその魚のちょっと、水分を抜くことプラス魚の嫌なニュアンスのする水分を抜いて、香りよくお魚を仕上げていきます。でちょっと表面出てきた水分を拭き取ります。で先ほどの塩は脱水の意味の塩で、ある程度下味としての塩も入ってるんですけど、もう一塩ちょっとしていきます。これは味付けの塩と思ってください。でこれでちょっと置いておきます。はい、では、カレー、先ほどの、塩したカレーですね。これをムニエルしていきます。牛乳で表面をコーティングして、強力粉ですねを薄く叩いてカリッと表面焼いていきます。でその時に、最初、オイルだけで焼いて、で最後にバターを入れてちょっとバターの香りをたっぷりまとわせながら焼いていきます。でまずフライパンを温めて、オイルを引いておきます。で、先ほどの、カレーですね。牛乳、これは牛乳、臭み抜きの意味もあるんですけど、この表面にこうつけた牛乳が火を入れることによって固まるんですね。タンパク質なんでこうちょっとお魚に膜を作るというか、カリッと中はしっとり仕上がるんですね。で、焼いていきます。お魚カレーなんで身の厚さ的には割と、薄めのお魚なんで結構すぐ火が入るんで、ちょっと火は中火よりちょっと強いぐらいで今焼いています。これがもっと例えばスズキとか身が厚いお魚だともう少し温度を下げてゆっくりこう焼いていく、その魚の身の厚さによってちょっと火加減を気をつけて、薄ければ少し手早く、厚ければちょっと火を落としてゆっくり焼いていくようになります。でちょっと香ばしく色がつくぐらいですね。結構もう先ほどつけた牛乳と粉が焼き付いて結構パリッとしてきています。でも結構もう本当にこれぐらいの厚さだったらもうそろそろ火が入り始めてるんで、ここでバター入れていきます。ちょっともったいないと思うかもしれないですけど、少したっぷりめにバター入れます。でこれをこのムース状にバターがシュワシュワっとしてる状態がすごくいい状態なんで、この状態で魚に香りをつけながら、バターの香りをたっぷりつけながら焼いていきます。でここであんまり強火にしてしまうとバターが先にもう焦げちゃって焦げ臭がついてしまうんで、もうなるべくこのシ
シュワシュワっていうこうバターの泡がこう出ているような状態ですね。でこの後このバターでほうれん草をそのままソテーするんで、ほうれん草と焦がしバターの香りってまたすごく合うんで、ちょうど今そろそろ焦がしバターノアゼット色が少しバターにつき始めてるんで、まあこのぐらいで魚の火入れはもういいんで、一回魚はもう揚げちゃいます。これ揚げて少し休ましてバターの中にほうれん草入れます。ニンニクを半分にカットしてフォークで刺したもの、これでちょっとニンニクの香りを少しつけながらほうれん草をソテーしています。で軽く塩ですね。ほうれん草ってすごく塩が効きやすいんで、ちょっと塩を少し気をつけて若干手前目にして、後で味見して足りなかったら足すぐらいの感じで、あんまり塩しすぎちゃうと本当塩味が立っちゃうんで、ほうれん草結構これぐらいしなっとしてきたら、先ほどのアスパラも一緒にこの中で温めちゃいます。もうほうれん草これでいいですね。アスパラはもう火が入っているので、本当に軽くこうバターの香りがついて温まったらもう OK です。これで揚げちゃいます。では盛り付けます。まあ、盛り付けはもう本当に皆様のセンスで。どんなお皿に盛り付けるかっていうのが結構ポイントだと思うんですけど、まあ今ちょっとこういう段々がついたお皿に盛り付けるんで、ちょっとここにソースを流してお魚はちょっと別で盛ろうかなというイメージです。ハーブ、ちょっと今日赤いアマランサスっていうハーブを少し添えますけど、まあ、この辺はもう全然何でも大丈夫です。なくても大丈夫です。ちょっと彩りで今日添えてますけど。はい、こちらで完成です。